れ一番難かったっすね、よく考えたら。難かった、みんな難しそうでしたね。よくないですね、あのお台場普通にあれ、暗いんすそう、あれカメラの中にカメラがあってリミッター外してないというか、あそこ、あそこまでが俺のリミッター下にあるんですけど、あれめっちゃみんなかぶせたんですよ、全カット、全カット、全カットらしい、かぶせば、さすがに危なすぎるからいないからな、最近こんなに愛車精神あるやつ貢献して小吉本、そう随吉、いや随吉随吉だからね、M1 の称号をね、随吉つくために今ね、車さんは電波に向けて、いやそうですけど、連覇したら本当干されると思ってます、会社に。逆にですか、マジカルラブリー他社だったんで、自社が取ってる、自社弊社が、弊社が取ってる、偉い方に、本当に90度ピストルぐらいのおじいさんなんですよ。ですから今回多分ね、これが好評だったら2も僕は連覇に向けて、お二人は、いや、それはもうバラバラで出たので。オリコンニュースをご覧の皆さん、こんにちは。令和ロマンの高平車です。マジカルラブリーの野田クリスタルです。嫌でしたよ、敗者復活絶対嫌でしたよ、一番嫌なタイミングでしたよね、雑な答えで急に、あんなにね、金かけて月面がせり上がったり病院がせり上がったりした後に縄跳びをぶん投げられましたあまりに敗者、廃車すぎって思いました。廃車席も廃車すぎ、丸椅子、はい、津田さんとか体壊したんじゃないですか、なんか早々にね、敗退しちゃったので、普通になんか痛めてましたよ、腰とかとか狭いとこにこうずっとあの年で、長野さんの C の窓なりとかあるかって廃車席があります、確かに。でちょっと下って下って声も一切届かない振られもしないっていう、そのなんか ガヤとしての振られもしないけど客には見られてるから気は抜けないと抜けないみたいな。いやでも絶対あくびしてると思うよ。してます、絶対してる。鶴田さんはずっとゴルゴの素振りしてました。結構な回数。俺何回も見えました。舞台上からずーっとこうやってたの。思ったから。だからさ、ね、クワバタオハラの下りとかもね、やられたりしましたけど。持ち物しかやってない。それが長野さん。見てください、この。唯一自分たちのテレビやってる。あ、本当ですね。テレビを否定してるかと思ったら一番テレビしてるってミスターテレビ、唯一自分たちの求められてるものをやっている高齢ですからね高齢だからもしろ老罪害はないですよ、老害もない、中野さんって老ですから、ただの毒舌とかね、じゃないんですよ、中野さん老なんですよ、日本の老ですよ、ただ老いてるだけだ。いや、50歳になったら、ああなるんですよ、みんなバカにして、それを堂前も開いて、まあ、手ごえとかいうレベルじゃなくて、まあ、普通にじゃあここは優勝するんだろうなって流れましたね、一番強いですよね、まあ、一番こう決勝レースもバリバリ出てて、ね、そう今日も蔵王とかでも強いし、堂前さんとかで、まあね、有吉の壁とかそういう、だからこれに近いゴールデンコンビに近い、なんか賞を取っててみたいな、ゴールデングローブ賞とかは取ってるようなみたいな、だからアカデミー賞も取るようなって思われてる、最有力みたいな感じで、はい、前哨戦を結構勝ってたから、なんか感じが多分一番近いのはそこなんじゃないですか、そことはやっぱ二郎さんと佐野さんもやっぱ実績、これに近いフォーマットでも実績が豊富にあるから、まあ、ホリケンさんと屋敷はもう本当にそのどう転んでも受けるんで、いいシステムをこの大会中に作ってるなって感じがしましたそうですね、明確にちゃんと突っ込んで助かってるコンビってやっぱホリケンさんのコンビだよね、割とコントなんで、現実見ると別にボケツッコミはっきりしなくていっちゃいんで、そうなんですよね、しかもなんかショートコントで一ボケ一ツッコミで終わりなら多分ツッコミが必要ですけど、ちょっとタラッとやらなきゃいけないんで、その後余韻がちょっとオチが必要ってのがやっぱ最大の、多分あんま説明されないけどおもろいことです、自分で落とさなきゃいけない、下パカッと開かないんで、バーンって勝手に安定されないんで、自分たちで直前で決めて言った通りにやんないとずっと明るいままなんで、実際多分カットされてる状況、そういうシーンありましたもんね、うまいことこう持ちきっかけとか伝わりきらなくて音源量がいっちゃったりとか、そうそう絶対あるし、そこが受けてパンって終われるから、振り返れば振り返ろうと危なかったな、危なかったって、よくぞ無事でっていう、あれでね、だってワンちゃん車が頭から血出たらもう収録終わってたから出た可能性ありますからね、危なかったですよね、ちゃんと実は受け身がね、ちゃんと取れてたからまだファニーで終わってましたけど、そうですね、まあ取れてないですけどあの
頭から落ちたんですけど、まあ、ラグビーを中高6年間やっていたので首が強くて頑丈なだけです。すいません。だから表されましたね結局ね。あれから始まってやっぱ結局体強さが勝つっていうのが最後証明されたっていうか、いや最後まで収録も12時間があって、いろんな場所にあって、でもあの落ちた瞬間は本当にちょっと邪心ですけども、ティザーで使われるだろうなっていうのはあれは、さすがにね、残ったわと思いました。さすがに受けはして、受けこそしてないが、予測不能のバトルっていうなんかアナウンスが聞こえて、自分の中で俺は行ったなっていうね。テレビに出るようになってから強くなったのはティザー意識。ティザーだ、僕はティザーで使われるかもって、ね、壁の時もやっぱ1本ぐらいはティザー用で歯磨きをしてなるほどね、意識してる。素晴らしい。受け的に どうなんだろうと思ったけど、まあ終わった後なんか2人ともその反省して、反省というかなんでだろうって言ったのは、やっぱボケ、モノボケをちゃんとやってたかなっていう、うん、投票するってなってきて、お客さんもだんだんゴールデンコンビになんかのめり込んでいったというか、最初は多分本当に面白いか面白くないか笑ったとかで、こうテレビの観覧のつもりでいたけど、やっぱマジでお客さんもしんどいじゃないですか。4時間5時間経ってくるとちゃんと評価 しようっていうなんか気持ちになってきて、せいやさんとかモノマネしたんですよね。でめっちゃウケたんですけど、多分、うん、だから落ちたんだと思うんですよね。あの時俺ら勝ったのは多分ちゃんとモノボケしたのは俺らぐらいしか多分いなかったんじゃないですかね。一番つまんないコンビに票をずっと入れてたから、それまで、はいはい、まあ、結構お客さん的にも負担はあったかなっていうね。できたら一番面白いコンビに票を入れたじゃないですか、うん、お客さん的には。その中で初めてようやく一番面白いコンビに票を入れるってシステム、確かに、だから応援したいっていう人に、だったんです、素直にね、なったのかもしれないです。まあでもその前あたりが結構自分たちの中でも、まあ難しかった時多かったな。あの監視カメラみたいなっていう、あれ難かった。あれ学校の中のあれは実は一番俺落ちたと思ってたんだよ。ああ、何やったか覚えてないですもん。だから俺実はあのその後のページで落ちたんじゃなくて、その前で それまで実は上位ずっといて、そうだ、まあその堂前コンビぐらい安定感あるコンビだなって思われてたと思うんだけど、2番手ぐらいでしょ。そうそう、うん、でもあの時にあれちょっとまずい部分があるのかなって思われたと思う。確かに。それが引き継いで次のやつと落ちたもん。そうか。よく考えたら。言うと相撲やってましたし。どっちもね、あんまりないしだったの。あれ一番難かったっすね、よく考えたら。難かった。みんな難しそうでしょ。よくないっすね、あのお題は普通に。あれ、お題ミスです。そう、あれカメラの中にカメラがあって、もうなんかモニターでみんなが見るから、あれなんかあんなにわーってなると思わなかったっすね。リミッター外してないというか、あそこまでが俺のリミッター下にあるんですけど。できるからやっただけなんですけど、なんかすごいざわざわして、なんかで全員が調子崩して、そっからロウソクってあんなまずいんだってね。まずいっすよ、食べたことあるっけ俺、別に美味しくなかったですね。いや、そうっすけど、別にあのあれはなんか男子校のお笑いというか、あんなになると思わなかったですね。あんなざわざわされるんだ、あんな評価されるんだってことで、俺はなんかびっくりします。あれ、めっちゃみんなかぶせたんですけど、全部買ってた、全買った、全買ったらしい。かぶせたらさすがに危なすぎるから、よくないとこ出ちゃったなと思いました。自分のラグビー部が出ちゃったなと。それこそすごいラグビー部、ラグビー部ってやっぱ全部なんで、日本の、ね、全部だからと思えばマッチョ残してたんだなと思ったな。そうなんですよね。確かに、なんかそれはずっと練ってましたよね。どこでマッチョを解禁するかで、早めに出したらそれ一本になっちゃうし、そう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 、隠れてて最後バーンって出てきてみたいな。あ、じゃあ、あれはもう車です。あれ車です。車がもうここもシンプルに行った方がいいっていう。あ、そうそうそう、で繋ぐんでみたいな。そうそうそう、で繋げるし、繋げるんかいと思ったし。そうか、なんか車の影響力がすごかったですね。そう、あれは本当にびっくりした。あれ何俺もなんか中丸友也さんになんかそ演技の話とかしてて、こういう流れでそのここでこの顔してほしいとか、なんかバカみたいな生意気なこと言ってました。かかって、最後かかってたな。かかってたじゃない。なんかここでこうでマジでやってくれました、ちゃんと。俺が行った時にちょっとびっくりするようなこと言った時はびっくりしてくれたし、あの時間一番贅沢でした。なんか中村倫也さんとエチュードできる時間も、確かにね、めっちゃ贅沢だった。大好きなんだよ、経験値になるよね。めっちゃ気持ちよかったな、あの時。俺はただただ出て打たれたりだったんで。でもめっちゃもろかったですね。映像込み予告で出てきてますけど、めっちゃもろかった。顔2本目はもうでも本当どっちももう一番最高潮の状態だった感じでして、もう何でも大丈夫って感じだったでしたね。一緒に釣られて出てこうってだけ決めて、木村さんが、吉野さんが
もう結構ノリノリでやってくれたんで、なんかずっと、あ、それがありがたかったっすよね。なんか一番、まあ皆さんゲストの方もノリノリでしたけど、特にあのお二人が、木村佳乃さんがなんかめちゃくちゃもう本当にもう笑っちゃわないか心配とかなんかずっと言ってくれてて、全員リラックスでできたんで、確かに全ステージの中で一番リラックスしてできたかな。カンペとか隠してくれてましたもんね。あの俺らがセリフ読んじゃうみたいなボケがあった時に、木村佳乃さんも途中でそのお笑いさせて、俺らが盗み見してるカンペをこう体入れて隠すみたいな、あれ多分上手に映ってないかもしれないけど、めっちゃ良かった。なんかああいいですね面白いですねっていう。やっぱで最後ドタバタで終わるっていう、そのなんか急に新喜劇みたいなことやですね。結局帰ってくる結局最後は新喜劇に帰ってくる吉本しちゃったなって吉本だった最後しちゃった最後吉本興業で最後に結局あのマークを出してしまったニッコリマークを出してしまったはははははははいないからな、ほんまに愛社精神あるやつ興奮一生吉本そうですうだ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 言うと多いじゃないですか。ずいよしずいよしずいよしだからね。まずね、 M1 の称号をねずいよし継ぐために今ね車さんは現場に向けてやってますけど、それはねあの多分反対されてると思うんですけど、吉本としては利益が大幅に減りますから、多分ね、新しいやつがね、2連覇したら、多分、いや、2連覇したら、本当、干されると思ってます、会社に。逆にですか？だって、どれぐらい失うんですか？だって、金だけで言ったら、新しいやつ作らなかっただけで、とんでもない損失でしょ、ですもんね。他社に取らせなかったっていう、あ、まあ、それは考え方かもしれない。まあね、まあ、まだそれならマシだけど、去年は良かったけど、ずっとね、やっぱりマジカルラブリー以降、他社だったもんね。自社が取ってくれる自社が弊社が弊社が取ってくる弊社が取っていただいたんです。それは本当に本当に偉い方に、はい、本当に90度ピストルぐらいのお辞儀されたんですよ。あれは本当にでも吉本興業は本当に喜んだ喜びましたね。本当にいっぱいピストルを突きつけられてるかと思ってた。黒いスーツの人が本当これ本当これぐらいお辞儀されて終わったら外出たらいい仕立てのいい黒いスーツってなんか光を吸い込むぐらい黒いじゃないですか。デカチャカだったかもしれない。デカチャカだったら、いや、したことがあるんですよ。いや、とんでもないです。で、二度と会ってないです、その日以降。偉すぎて、二度と会ってない、その後誰だったのよ。偉すぎて二度と会わない。円満の日だけ言う、偉すぎる人間たちが現れるんですよ。偉すぎる人の集合体が、あの、ブローセルみたいなテレビ朝日、急に偉すぎる人間が現れる。なんか、たまに着物風のやつもいたりとか偉すぎて着物風のやつ、誰生息通り越して全くわからない。でも多分今回ゴールデンクールの世界的に偉すぎるやつちょっといました。いました。アメリカの偉いやついました。アメリカの偉すぎるやつが多分いたと思って一人。あいつとは二度と会わないんだろうな。なんか本当にセットをじっリハの時にじっくりこう見てうなずいて去っていきました。アメリカの偉いやつ。何が何を今アメリカに持って帰られましたか。これ大丈夫だろっていう。なるほど。それはいやこの人たちをだからいやだから説得させた。本当に今、佐々木さん、橋本さんはじめ、スタッフがよくこれやってくれたなと改めて思うんですけど、こんなライブでやることなんですよ。お笑いライブでやるようなことじゃないですか。もともと本当にそうだからね。で、やってることなんで、なんかこんな大げさにやることじゃないんですけど、よく金とか引っ張ってこれたなと思って、こんな形のないもの、あまりに100分つって漫才やコント、ね、ネタ、形のあるものはそのまあこれが日本の文化なんだって説明したんですけど、英語でなんて言ったんだろうと思って、マジでこれ確かにマジカルラビーもリアルも知らない人らに各々のコンビが組むとすごいんですよって説明どうやってしたの？かなり意味わかんないですよね。誰ですか？レアローマン。レアローマン。もう何ですか？ギリ英語とか入ってたのよかったんですよ。マジカルラビー。令和ってのはちょっと令和っていうのはなんかおなんかおなんか忍者かいって思われて忍者かいって思われて豪華れたことないですね。令和ってついたことサムライかい忍者かいでこう。令和忍者ゴー、OK、ゴー令和忍者ゴー、ゴーいや、それはもうバラバラでまあ、これはもうだってこの回のですから、はい、即興じゃないようなもんじゃないですか。あ、一回やっちゃうとね。もう確かに、俺らはそれを一回ずつ最初から主張してたんですよ。その仲良しが多すぎるだろっていう、それゴールデンコンビじゃねえだろっていうことで最初から苦言を呈してたんで、もともと LINE も知らないし、プライベートで会ったこともないし、なんかでも挨拶ぐらいしかしてないし、世界も違うし、じゃないと究極即興ってこと証明できないじゃないですか。ちょっとその次郎さんとお皿さんのやつって疑わしいじゃないですか全部。そう見えちゃいますね。だってその見ようと思えばどっかでやってたんじゃないかとか、どっかでユニットコントでやったんじゃないかとか、だって学校とか病院とかやったでしょと思っちゃうんですよ。でそっからもっと言うと引き出したくないじゃないですか。いやもちろん2人にプライドがあるから、うん、
その時点で2人の発想の一番手はもうネタで消化しちゃった後にやってるから、まあそれってたまにあるんですよ。芸人で大喜利とかやってる時にお題が自分たちのネタでやったことあるやつで、あ、これ、あ、でもこれはネタのやつだからって外すんですよ。その時すごい虚しいんですよ。なんか 100% じゃないもん出すしかないから、最低機会をね取られちゃう。そうなんですよ。それはだからやったことないコンビだったから逆になんか逃げだと思ってたんですよ。なんか病院サスケとかは俺ネタでもあるしやるけど、この野田さんとやるからなんかこうち、なんかこう、なんかこう抵抗なく出せるっていう、うん、だから多分毎回多分全員入れ替えた方がいいと思うんですよ。組み合わせは入れ替えてほしい。そうそう、人は被ってでもいいと思うんですけど、入れ替えた方がいい、絶対入れ替えた方がいい。スケジュールが合えばですけど、もう中さん、ああもう中さんで段ボールあり、段ボールがだからその置いていいのかってことですね。裏に段ボール置いていいのか。そうですね、段ボールの、段ボールのないもう中さんっていうのは見たい見たいですよ。あのスタイルが異常にいいってことになって気づいてないからスタイルが異常にいいんです。顔が背が高くて顔ちっちゃくて、ね、かっこいいんですよもう中さんって。今もう一個もからやっぱバンバンビガロさんね。あ、バンバンビガロさん、森保バンバンビガロさんと、あの人がかっこいいですからね、スタイルが意外にあるな。あと熊田先生、熊田先生みたいな。あ、そう、熊田正さんのお笑いを、うん、熊田先生どう思うんですかね、これね。誰かと組んでできるのかな、まずでも舞台上にこの子供があげるじゃないですか、子供と熊田先生の許されるのかな、それ学校の先生120というか、やっぱ学校の先生を舞台上にあげた時の熊田先生の破壊力ったらないですからね。 NGK ぶっ壊れるぐらい見ますからね、学校の先生あげてラップに注射するやつ。マジウケるよ。あの人受けない現場だと、あの必殺技があって、うん、はい、拍手なあれ必勝で最強、受けてないから受けないけど拍手の音でごまかされるっていう音出すのってこと。そう、音さえ出せればいいと思ってるから、はい、拍手やってましたね。サマソニー個人的に見に行った時にみんなが苦戦してるお笑いのステージがあって、サマソニー、今年のサマソニー熊田先生だけ受けてました、ね、受けてた音が出てました、ね、やっぱ集中させるのが上手いから音出すんだよな、ね、めちゃくちゃ食らってたもん、みんなフィジカルもやっぱレスリングとかで鍛えられてるんで、いやフィジカルマジで大事なんですよね、ゴールデンボンビーは収録方法的に、うん、1日でやるならやっぱ強いやつなんか無理ですよね。やっぱ長丁場で緊張感があって受け答え平場してリハしてって4時間5時間耐え抜くのと、終わった後だってやっぱ帰りたくなっちゃってる人とかいるんですよ。もう打ち上げ配信の時疲れたって、じゃあ別に疲れ、じゃあもうきついよなと思うんですよね。その直前の決勝の最終決戦行ったとしてもきつくないですか、もう疲れてたんだからっていう。そうですね、俺ら元気だからな。元気だったからね、それらはね、それ尽きるんだな、まあ、元気と勇気、うん、笑わせるっていうのが勇気なんで、戦うっていうのが元気なんで、うん、元気と勇気ですよね、大事なの。スタミナ大事なんていう、だからまあ結構広いっすよね。あー一番誰がありますもんね、うん、マジで見てみてえな。何日間いられるか分かんないですよね、日本に。で、1日だったらだってまとめて取れるし、いやーって言われたら笑っちゃうな、正直。いや、あのゴールデンコンビのセットを思い出して競り上がってきた、こんだけ金使わしといて、にゃーって月面の後ろから出てきて、にゃーってことは絶対勝てるでしょ。あ、笑っちゃうわ、もう想像しただけで面白い。ちっちゃいのとかもめっちゃ面白い。芸能人ゲストがでかいから、全員歯医者席も似合うしな、似合うな、歯医者席も似合うな、絶対来てほしいもん。寄せ行きな感じで座ってるまずその清掃を見たいっていう、スーツ清掃みたい、スーツの猫さん見たいっていう、赤い服着てる猫さんしか見ないですからね。見て、体力ある。そうですね、ゴールデンコンビプライムビデオで絶賛配信中です。ぜひご覧ください。